のクリニックと併設して付加価値を上げるとかいろんなことをやりまして、でそのスキンジムの方も結構この辺りの富裕層の人たちに非常にね人気で、結構高いんですよ。月にあの会費が5万円とか、ん6万3000円とかで、ね、普通1万円、うん、週1回で4回なんですよ。だから1回トレーニング来て1万いくら、まあパーソナルトレーニングなんで当然なんですけど、トレーナーが1人ずつつくんで、まあそういうので会員が今150人ぐらいずっとほぼいる状態ですね。でまあそこは収益部門というよりはどっちかというとブランディングというかね、あの美容外科特有のやっぱりこうなんていうのかな、やっぱネガティブなイメージも非常に強いんで、まあそういう取り組みをしてるってこと自体がやっぱクリニックとしてのね、あの安心感とか信頼につながってくるってことですね。よく広告で安心と信頼のなんとかってやっちゃうんだけど、あれを言葉で言っちゃ絶対ダメで、まあそういう活動を通じてあの言葉使わずにそういうふうにあのそういうことを表現していくっていうね、そういうためにそのスキンジムっていうのをやってるということですね。でまあ2010年とか去年のあの2月ですけど、ここの移転しまして自社ビルですけど、ここにそのスキンジムとクリニックが1階で、まあ、通ってきてもらったんですね。1階クリニックで2階がスキンジムっていうスタジオ で今3階はトライアスリートのためのトレーニング施設を今作ってるんですけど、まあ、そういった形で体の、まあ、内外からアプローチするっていうボディデザインっていうか、あとのカテゴリーで美容外科っていう領域とちょっと収まらないようなカテゴリーのものを作ってあのやってるということですね今。でここはアザブボディデザインセンターっていう施設なんですけど、まあ、ここで、まあ、美容と健康的なライフスタイルと実践する大人の部活の拠点ということで今やっています。で、まあ、40歳から始めたトライアスロンで今年も10大会以上出てますね。トライアスロンっていう競技、まあ、ご存知かもないかもしれないですけど、あのスイムしてバイクで走ってその後ランなんですね。で、まあ、長さがいろいろあって短い、まあ、普通のオリンピックディスタンスっていう一番多いのはスイム 1500m であの自転車40キロ乗って最後10キロ走るんですけど、まあ、それが一番多いんだけど、中には結構ねあの泳いで走ってあの自転車して最後はフルマラソンっていうねアイアンマンっていうんですけど、それの頂点がね、それに今年の12月は挑戦します。でまあこういうのをね周りの人も引き込みながら挑戦を続けて、でうちのスタッフも全員ねトロールマラソンあの毎年無料招待してるんですけど、スタッフでその代わりにフルマラソンに全員出るというフルマラソンに出る人しか連れていかないって言ったらね30人ぐらいスタッフ全員出ましたね、走ったことない人もね、まあ、そんな感じで周りの人たちも、あちょっと待ってくださいね、まあ、ここまで何かあればちょっと本題に今これから入りますけど、ちょっと待ってください。いいですかね。アスリートとかやってる人たちって どんな人間たちなんですか。あのねやっぱ会社の経営者の人とかがすごく多いんですよね。多い、まあ、やっぱりそれは当然余裕があるしね、あのねうまくいって、あの要するにもちろん金銭的にもだけども自分の時間をコントロールできないとできないんですよね、海外の遠征とか行くし、それに練習が3種目あるからねすごく時間取られるんですよ。でそういうことをタイムマネジメントって時間管理してきちんとやるってことができる人はやっぱり会社の経営者とかの、あとねいきなり大会出ますって言って仕事休みないですね普通はね。あとまあ、 あの個人事業主の人なんかほとんどあの稼いでいても時間は自由にできない人が多いんで、なんかその辺が全部できるってなるとやっぱある程度そういうあの生き方をしている人たちになるんですね。で当然お金もないと時間ダメだし、時間もないとダメだし、大会がハワイであればハワイに行くとかっていうのはすぐ組めるような人たちとなるとやっぱり上場企業の経営者の人とかも多いですよね。多い、うん、であの全然ねあのお互いに名刺交換とかもしないからね、誰か知らないで、いやあだ名で呼んでてね、で後で知って、あまずいな、僕もなんか年下のなんか人に山川ちゃんとかね、マサとかね、呼び捨てで言われてますけど、ね、僕が何してるか知らない人もいっぱいいる、ただいつも大会に来てるんで、変なおっちゃんって思われてるけど、まあ、そういうふうにお互いになんかそういうのなしに付き合ってるんですね、そこがまあ魅力でもあるわけですね、そういう人たちにとって。ってことで、ね、
それでいいのかな。まあいいや、じゃあ続けますね。で、まあ、成功とは何かっていうことですよね。よく茅野さんとかがね、成功事例100連発とかね、いろいろやってるんだけど、その成功っていうのは何なのかって、そもそもね、売り上げを上げるのが成功なのか、何をもって成功と、ね、考えてるのかっていう。でそれがあの合意してないと成功について語っても意味がないので、あのみんなでバラバラの成功のイメージですね。で皆さんにとって成功っていうのはどういうイメージですかね。例えば、どうですか、まあ、好きに言ってください。今日はなんかフリートークの感じでちょっとできれば、まあね、資本主義社会やけどね、やっぱ最低限のやっぱ経済的成功、それは絶対できますね、家族がまあ仲良くね、家族の中で、まあ、あの経済的な成功と引き換えに家族 の, その絆が失われた意味がないと思うので、まあ、自分の中心、まあ、家族とかスタッフとか、そういった調和が取れて、なおかつ、まあ、自分のやるべきこと、これが分かってるかどうかが一番大きいと思います。なるほど、どうですか、なんか、あ、なんかいや、私はあのなんていうのかな、あの今自分でその目標設定して好きなことをやっているのが一番幸せで、だからそれが成功なのかな、成功っていうかね、なんだろうな、ちょっとあのうまく言えないんですが、今 の, その好きなことをやれていることが、目標に向かってやれていることを現在形が成功だなと思って、好きなことやって稼げて、そうです、でお客さんからありがとうって言われて、で知らない程度にお金が入ってくるのがいいなと。なるほど、まあ、あのいろいろあると思うんですけど、まあ、成功とかね、あの 豊かさとか幸せとかってみんな求めてることなんだけど、まあ、いまいち定義がはっきりしないまま成功を求めてたり、成功哲学をね学んだりとかしてると思うんだけど、僕もまあいろいろ考えてるんですけど、まあ、一つは経済的な自由とかね、あと、まあ、あのさっきの話にもありましたけど、時間的な自由とかもありますよね。